残っちゃうの砂がある。あそこからあそこの前をずっと通って、そしてずっと左さえ上がってな、こうして砂棚のこのちょっと高い部分が砂だというところがある。その下を通ってる。あるかな。そして道の駅の側に出てる。もうちょっと行くとですね、左
いやいや、素晴らしい、言ってください。いいですか？申し訳ないです。いやいやいや、どこから見えたんですか？たらですけど、このトンネルがはい、じゃあおサ友ンプ達行こコース、う。最高だね。素晴らしい。バイバイ。なんか向こうの方もありますよね。そう、手伸ばしまで今行きました。行ったんですよ。はい。